あ、ちょっと待って、いろいろやない気がするけど。いや、大丈夫じゃん。さっきやった。ディスクがいっぱいあって困るけど、ちょっとこれ。やるべきことはいろいろある。よいしょ。そうすぐ人来ないでしょ、こっち見た。来てる。待って。よいしょ。ちょっと待って、電池は充電しきった気がするから多分大丈夫なんだけど、あなた今ディスクがいっぱいそこに置いてあるんで、こっち、あれ、あ、やべ、あれ、なんだろう、あれ、読み上げ、あ、分かった、読み上げ切ってて禁止になってる、これ。わあ、本当に。ああ、なってる。すいません。ワイズさんありがとう。ワイズさんのおかげで今、読み上げ設定禁止になってるのを気づいた。待って、テスト打っていい？テスト打って打つね。テストに読んで、ワイズ。OK。読んでって。ああ、ごめん。読み上げたからもういいよね、これで。もういいよねって何？設定は大丈夫だよね。ああ。あのさ、本当は1時間ぐらい前にやるつもりだったんですけど、てかさ、今日が集中合宿やってたん、集中塩講がまた遅そうな声で、4。習。違う、寝起きだから、寝起き。まあ、お酒も入ってますけど、お酒が入った上で寝起きなんで、もうやばいですね。はい、おはようございますみたいな感じになってる。ね、すげえ寝ぼけてる、今、ちょっと。1時間とかよくわかんない寝落ちの仕方するのね、あれだね、暖房が入ってるからですね。暖房が入ると暖かくなって眠くなっちゃう。弱いのです。どうしようかな。このまま稲葉さんの枠に嫁るか。ここにいても立ってしょうがないでしょ、きやんないと思って寝るところでした、殿下。っと。あー、すいません。もうごめんなさい。許してください。何でもしますから。何でもとは言っていない。でも寝てもいいよ。だから別に誰にも無理強いをしてるつもりはないから、マジで寝てください。これラムラさんがやりたいって思ったから、ナンバリングをね、増やしたいからやる行為。 自己満じゃねえか。どうしようかな。稲葉さんのとこ行ってもいいし、ちょっとここでなんかぼーっとしててもいいし、でもなんか向こうの方が楽しそうだから向こうか。ディスクすげえいっぱいあるんだけど、見えねえじゃん、だってディスクありすぎて。まだある。何、今すげえ倒れたんだけど。やべえ。でも別に倒れても大丈夫なやつだったけど、すげえ邪魔。落ちてくるにしてもさ、そこかよっていうところに落ちてくるね。またカン倒してる、殿下。パン倒し、あ、よく夫でわかるね。あ、わかるんだ。空き缶だから。てかさ、今日さ、缶全部捨てたのにさ、また増えてるっていうね。2本しかないのに、その2本のうちの1本が倒れたんですけど、全部倒し、かざしたんですよ。努力あるのか知らんけど、出したんですよ。でもなんか、だから主メンツはみんな稲葉さんのとこ行ってるみたいだから、ラムダさんは主メンツじゃないんで、サブメンバーなんで、わかんないけど、勝手に急にね、自分卑下しだす、よくわかんない。寝不足するようなやつはリーダーじゃねえよ。寝不足じゃねえ、寝坊するようなやつはリーダーじゃねえよ。ラムダさんもね、時間を決めたくないんだよね。今日もさ、19時からやりますっていうのをやれたけど、あれはもうね、結構ね、寝ちゃわないか心配でしょうがなかったもんね。ちょっと待って、バイオトラッカーどっか行った。あれ、なんだっけ、腰のトラッカーどっかやったっけ。よいしょ、これか。ワコパラで数字修練枠は今3人ですよ、言う。ああ、じゃあそっち行けばいいっすかね。ちょっとまだ何も、すいません、トラッカーの準備とか何もしてないんで、ちょっととりあえずそっちいきなり行くのとあれかなと思って、まだやってないです。ちょっと待ってくださいね。
そっか、じゃあ割と人少ないんですね。そっか。あ、少ないんですね。まあ、固定のいつものメンバーはいるのはいいとしても。なんかお酒が入ってる声とか言われたんですけど、お酒は入ってないと思うんですけど、あ、入ってますね。ごめんなさい。今いきなり否定、一瞬にして否定することしかできなかった、私には。ちょっと待って。まあ、麦茶取ってくるので、ちょっと待たれよ。今ここなら人ならざる者になってもいいよね。じゃあなる。稲葉さん、トーフライダーさんと私です、ゆう。はい、お疲れ様です。キリンワイズ。さん以外にも。今誰？今はいるのは父さん？さんなくなってきた。いらっしゃい。ちょっと待って、ちょっとね。ケーブルがまずい、非常に。寝起きなんです。寝起きドッキリですか？これって。もしかして寝起きドッキリですか？てててあ、バズーカがないじゃん、でも。そう、早朝バズーカ。早朝バズーカでしょ、早朝バズーカ。バズーカないじゃん、だって。早朝バズーカを知ってるっていう時点でもう世代が知れますけどね。 最お近はそれ。ようございます。小声あの人、オーワイストズ。ロラリアまで行ってそれやったらしいぞ。マジですごいね。あ、おはようございます。あ、朝だな。気持ちいい朝だな。気持ちいいっていうか、1時間ぐらいしか寝てないあ、けど、違った。1時間寝るなよって感じなんだけど。こんばんは、11。こんばんは。え、誰誰誰誰。ちょっと待って、そのコメント持ってきて、持ってきて、ちょっと、持ってきて、持ってきて、持ってきて。それ見た、見た、見た、見た。知らないニック人。さん、あ、知らない人だ。ニックさん、どうも、こんばんは。はい、ごめんなこさい、んばんは。知ってる人かもしれないから、ちょっと持ってきてもらった。持ってきてもらったとかって思ったら、部長、何なんだよ。 部長、介護してもらっちゃってるんですけど、ごめんなさい。すいません。ちょっと待って、すぐバイブコンの入れるから、待って。やべ。あー、うまい。やっぱ麦茶だな。人生最高の飲み物は麦茶だなって思いながらも、お酒はやめません。ただ、ちょっと今日はね、お酒入ってないよ。さっきの自主連絡ねえや。じゃあ講ね。習。あ、はい。あさって行った。そっか、なんかこのままさ、稲葉さんの枠に行った方がさ、多分みんな幸せなんじゃないの。野村さんがなんかこうやってさ、孤独に 立ててることによって、誰か救われるものがあるのか、ちょっと。ない、え、な、なんなん？ 父さん、どうしたの？あ、間違えた。何してんの？ いや、何？本当だよ。トラッカーの締めが足りねえ。今日すげえ頑張ったよ。あ、せっかく、ユウさんにデジャブを教えなきゃいけないのと思ってたのに、あ、ちょっと待って。それをやるのが今日の使命じゃねえのか、俺の。しかも今日、デジャブもう一回踊れって言ったら結構厳しいぐらいの低練度なのに。まあね、一応ビデオは残したとはいえね。まだね、まだあれ、ダメだ。お酒っていうか、だから、ね、寝不足なんですよ。で、明日ね、イベント行かなきゃいけないの、あれは、ラムダは。なんだっけ、ユニバーサルカーニバルっていうの行かなきゃいけないから、まあいいんだけ気ど。のせいかな、手が大変なことになってますね。12、デジャブやります？私行きますよ、ゆう。お、やりますよ、決まってるじゃないですか。今日ユウさんに教えるためにあれを撮ったんだから。あ、稲葉さん、どうも、すいません。枠取ってもらってどうもどうたのも。に。あ、もしかしてあれから？あ、いやいや、放送しながらやってきてる感じ？放送しながらやってきてる感じです。あ、オッケーっす。それ全然ありです。僕逆にそっち行こうかなと思ってたんですけど、すいません、ありがとうございます。まあ何をしてるわけでもないんですけど。
ちょっととりあえずトラッカーの電源を。ユウさんにデジャブを教えるとかどうにかって言ってたんで、言ってたらしいんで、あ、だったらこっちから行った方が、みたいな。うん、あ、うん、そうだね。デジャブ取ったから今日、これすげえ時間かかったんだよ、デジャブ取るのに。俺だってね、2時間以上かかってるからね、これ、たった2、3分の映像を撮るために。すごい頑張ったんだから。そう、もっと言うと、前日からやってるからね、それ。どんだけ頑張ったんだよって、ね。あ、三田さんお疲れ様。あ、そっちの枠からのコメントか。フラフラするのに入り直してきますね。へいへい。入り直しで出てくんのこれ。よくわか理屈がわかんないんだけど、これ何で降ってくんのこのネームプレート。降らないときと降るときの違いが、違いマジ謎なんだ。ランダムか。ランダムか。アットランダムなのこれ。自分はいつでも降ってくるから、全然苦労しないんだ。なんで倒産降ってくんの、なんかアバターによるのかな。だって、トウさんデフォルトアバターだからでしょ。だから、アイエルタンだからでしょ。きっと、わかんねえけど。アイエルタンだから優遇されてる。アイエルタンはよく降ってくるよね。あ、でも降ってきたじゃん。なんで降ってくるときと降ってこないときが、普通の読み込みをあるのだろうか。もう一回やると、うん。普通にキャッシュがないところから、すでにあるところ、すでにないんで読み込みが多分されないかな、うん、多分こんな感じだと思います。なんでもう一回入り直すと落ちてくるみたいな。教授お前そういうどういうつもりだ、そのよくわけわかんない仕様は。ちょっと直しときてはい、ニミエさんのこと応援してます。2回入り直すとすごいすごいね。バーチャルキャストユーザーってこうやって、ま、学んでいくんですね。すごいな。わかりました。じゃあもう一回来ればいい、出てくるんだとりあえず。ああ、ミトさんありがとう。まあ自動取得してるからまあ、うん、大丈夫なんだけど。キャッカまでのタイムアウトしてるんかな、ワイズ。わかんない謎。教授にすべて。どういう意味なの？やべ、やべ、やっちゃった。あぶ、言っちゃいけないやつ言っちゃった。確か自動取得してたはずなんで。あの筋トレで有名な。没者が初めて来る際のデータ処理に一定以上の負荷と時間がかかるとダメみたい。16。初めて来る。その一定っていうのが知りたいんだけど、うん、教授知りたいんだよ、俺は。あ、まあ、パラパラブでバラしてもしょうがない。バラしてもじゃない、パラパラブで情報。 V 活アバターじゃなければ入れる可能性。だってこれ V 活アバターでしょ。あ、そういうことね。ちょっと待って。いや、僕のやつはその前に1回入ってキャッシュが残ってたんで。ああ、なるほど。キャッシュがあればいけるんだ。よくわかんない理屈だが。そうなのか。教授、それでいいのか。まあ、ね、そりゃあね、7万とかポリゴン数あれば、そりゃあ読み込むの時間かかりますからね。だって別にさ、昔は降ってきてたじゃん、普通に。ね、バージョンアップで降ってこなくなったんですけど。どういうことなんですか。キリストなんですよ、キリスト。おかしくね。前から降ってこなかったならわかるけどさ、今降ってこなくなったって全然意味がわかんないから。なんか教授的に心にこれこうやっとかなきゃ。大まかな処理が解析されていく連化。ユウさん来ない。マジでちょっと待って。あ、来た。そんなこと言ってると。あ、来た。よしよし、トラッカーももう充電、マックスだよ、寝たからな、俺は。回線が遅いと解析がはかどるのよ、ワイズ。なるほど。デジャブ落とした方がいいのかな。デジャブそこにあるよ。いや、全部ある。ここには全部のディスクがある。あ、あります？あります。だから落とす必要などないです。全部あるから。ね、すんげえ整理されてないだけ、そこ。あ、でもデジャブここにあるよ、別で。じゃあ、マイスイートバナナを踊りたい。マイスイートバナナは入れてないと思いますね。マイスイートバナナない、上がってないでしょ。バナナも覚えたいですね。ここはフライダーさんが踊ってたやつ。あ、じゃあそれはもう頭悪いんじゃねえかっていうような歌詞。それはまあバナナ君みたいな病気なんだろう。ここはねな、それはどうしようかね。まあ俺が踊ってもいいし、まあまあなんかちょっと控え室でやってみる。この枠が5人になったら実写全枠に戻ろうかな。ほうほうほう。って言って疲れてたので今日は話した。ああ、もう一人来てた。お疲れ様です、メイツさん。お疲れ。ちょっと待って、メイツさんやっぱさ、とかさ、思うんだけどさ、こう控え室とかさ、なんかこう、いろいろなこういう単語が出てくると、ちょっとなんか、やっぱりユウさんとかさ、もしかして、やっぱもっとすごい人なんじゃないかなと思うんだけど、どう、ユウさん実はやっぱりなんか特殊な、なんか、ちょっと我々とは違う何か、まあいいや、それは秘密にしとこう。
そう、気になってしょうがないそういうの。え、いや、なんかだってさ、昔あのね、シロさんと話した時に、なんかボーカルやってるみたいなこと言ってたから、何のボーカルなのかとかを実はあんまり聞いてないんですけどね。あれ、ボーカルやってないんでしたっけ。ゴスペルチームやってて。ええ、ゴスペル、マジ本当にそうなの。そんなチームやってるか、うん、知らなかった。またここで知らないユウさんの情報が出てきましたね。そして仮面ライダーが現れようとしてきたんだけど、僕はソロで、はいはい、あ、そうなん、ライブハウスで歌ったりとかはありますね。あ、ライブハウス来た。これだから絶対にね、だからユウさんの歌は絶対うまいって思ってるのよ、私の中でモヤモヤとずっと。だって点数がやっぱ93点とか取れるからさ。そうそうそう、そういうことです、そういうことです。え、ちょっと待って、無言税、無言税、ちょっと待って、そこの無言税、ちょっと止まれ、止まりなさい。人間には興味ありません。この中に宇宙人、未来人、異世界人、この無言税、懐かしいネタを私のところに来なさい。古いんだけど、古いから、それ言った時点でもう古いからダメだよ、ウガイズさん、それ年齢バレちゃうから。そういう、もう10年超えてますから、これね、ネタが。私ついていくよ、どんな辛い世界の担当か。え、そんなに古くなくない？わかんないけど、きっと。あ、そう、じゃあね、あの4対3の頃のテレビだったと思う。地デジカ、うん、自分これ見た時4対3だったもん。地デジカがいた頃かもね、まだ地デジカってあったよね、なんかよくあの黄色いすく水の鹿みたいっていうやつね。地デジカ行ったでしょ。私だってファン、あのピクシブでね、ピクチ地デジカの擬人化書いたらね、結構伸びたよ。あのその時ね、香取慎吾がさ、延期さんなんでしょ。あ、これ延期さんだよ、信じられない、延期に来地デジカの擬人化。これさ、もうこれもダメだよ、これの濃厚なさ、ユリではないやつになってるから、あのそのそこの中身延期ちゃんでしょ。ああ、やばいやばい、くっさ、もう酒くせえよ、おい、やめろやめろやめろ、武蔵の匂いがする。こっから口から武蔵の匂いがする。ちょっとやめろ。だだだだ。ちょ。2006年か。ああ、もうダメだ。その。自作のディスクを発見しました。あ、デジャブを発見されたそうですよ。フェイト・ステイ・ナイトが2004年か5年でしょ。もういいよ、いいよ。そういう話するのやめようよ。俺、悲しくなっちゃう。もうね、あれから10年経ったとか20年、15年経ったとか、そういうの悲しい情報でしかないから、我々はとって、基本的にあれから10年も、また年取ったっていう情報だからね。そうそう、いいんですよ、ゆうさん、あ、こんなやつにサービスしなくてもこんなやつとかって、まあまあまあ、こんなやつってひどくないですか。いやいや、いいんです、いいんです。あの、てか、なんで無言税なの、そもそもが。よくわかんないんだけど、言いたいことがあったらちょっと喋って。なんかこれ確かにお尻、そうや、すごいわね。そうそう、このケツを見て、これは取っておくべきかな、取れ高のあるケツ、広告が設定されました。累計ポイント数が200になりました。23、あ、メイツさん、ありがとうございます。広告メイツさんが入れてくれた200点、それはまあいいとして、ちょっと自分も酒飲もうかな。第49くらいにランクインしました。あれこっちも、あ、さ、自分持って言ってるけど、自分持って、私飲んでないからね、今。言っときますけど、あの、何言ってんの。いや、違う、さ、ありがとうございます。さっきの枠で飲み尽くしても今ないんで、家にお酒は。もしかして飲んでるんじゃない。いや、飲んでないよ、飲み終わって、むしろ寝て、今ね、すっきりした。なんで僕の枠の方に500ポイントなんだろうか。まあ、ちょっと待って、え、ま、何、差別された。まあいいや、あんま気にしないようにしよう。そう、気にするとラムさん悲しくなっちゃうかもしれないからね。あ、やっぱね、俺の麦茶美味しいね、本当に。あ、マジだよ、これマジの麦茶だよ。麦茶、30分延長しました。麦茶とか言いながら、あの、ビール飲んでるとかじゃないからね。麦茶、発酵麦茶、あの出る麦茶、違うっちゅう。だから言ったじゃん、今、発酵麦茶。これさ、あえてさ、いや、もうね、なんかね、あれなんですよ、あの、暖房入れちゃったの、私。パラパラ終わるまではね、冷房入れてたんだよ。でもね、終わったらやっぱね、入れるざるを得なかった、しょうがない。あ、こうか。おまあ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 、
方がない。ゆうさんがいじってくれるならもうこれはこの笑顔ですけど。コニコリになった。あ、みやちゃんが。全幕待ったんで僕は帰ります。来ましたね。あ、マジっすか。ああ、すいません。全幕待ったんで僕は帰ります。申し訳ないっす。よいしょ。ありがとうございます。そっか。ああ。ね、とりあえずまあ新曲はあるよっていうぐらいの感じですけどね。さっきもねずっとね講習してたからね今回ネタそんなないんですけどまあデジャブはあるよ。デジャブはここにあるよ。デジャブをデジャブやりたいですけどね。あーみやちゃんやっほー。なんかいや延期に来てさ、なんかえ何無言でな理由があんの、なんか今喋れない理由がなんかあんの。そういうわけではなくて、そういうキャラ付けにしてみた、今日は、試しに。うん、そう思う。そう、失礼だよね。全然お話ししたことない。全然わかんないんだけど、ちょっと、キャラならキャラで、ちょっと許容するけど、なんか、理由があるならもう。無言勢あんまり慣れてないのかな。あんまり、ジェスチャーがよくわかんない。だって、ダメ出しされてるから、これは。恐縮ですやってくれたあの人がすごいよね。そこね。マフィンさん。パプリカさん。すごい。パプリカさん。ごめんなさい。あの人すごいよ。パプリカさんはだって 手だれだもん。人気から感情がわかりますからね。そうそうそうだよ。無言勢っていうのはね、やっぱね、いろいろできてるんですよ。そうね、いや表現力で。ミヤちゃんだって最近無言勢としての限界を感じてるって言ってるぐらい難しいんだから。そうそうそう。で私はでもミヤちゃんの気持ちは分かってるつもりだからね。まあ全部は分かってるのかちょっと分かんないけど。あれもしかして、あ、ここでロードが今走ったってことは、もしかしてここでいきなり You can just never saw you have been that just to any for goodness goes とかなる。ててあ、出た。あれふざけんな。その歌歌ったら大勢変更しなきゃいけないだろ。いや、別に、な、知らねえ。言えよ、じゃだったら言えよいやだって王子になるかなって思ったの。なんか新しいモデルだからそうかなって思ったのに、別にファイズかとは思わなかった。まあいいよ。いや別にどちらって変わんねえってあね、そうユキャちゃんね、そう、あ王子でしたね。王子来ましたね。よかったよかった。復旧少しずつ進んでるようで。ミュージックスタート。え、何が。あ、ミュージックスタート。ユキャちゃんNever saw you have been that day。 あ、何流せって。なんだよ、 YouTube 探さなきゃいけなくなるだろう。ちょっと待って。しかもちょっと間違ってるぞ歌詞が。いや、うん、カウントのメダル1、2、3。俺もね、ノリで今歌ったからちょっと待ってくれよ。俺今ディケイドの BGM しか出してねえんだよ。しょうがねえな。かもしれない。じゃあ、避難所に戻ります。あ、はい、すいません。え、なんでコントローラーがおかしいことやってる。あ、これかね、懐かしかったね。で、あんまりね、延期にサービスをしすぎるとここはとさ、何枠だっていう話になるんですけど、あれ延期にさ、放送する、はい、ましょう。放送するって言ってなかった。あれ放送はしたの、うん、あれ、うん、あ、いや、もう終わったよ。もう12時終わったよ。あれ特撮枠やったの、みんなが入れるやつ。やってない。なんでやんないの。あれバーチャルキャストの枠やるんじゃなかったの。あ、違うの。え、だからやったよ。やった、マジで。じゃなきゃやったよ。え、じゃ あ、ダメじゃん、うん、え、特撮部なんでやんないの。特撮部なんでやんないの。ちょっと待って、ライダー復帰中だからの前にちょっとあれあのコントロールちょっとなんだおかしい。ちょっとデジャブ入れとくね。ちょっと待って、とりあえず入れる。なんでだ、うん、あ、貸して止めとくけどミュートだから。は、なんでどうしたコントローラーあんなクソ遠い反応出てなんかコントローラーの反応が、ね、不具合が出てる。何、電池がないんじゃねえの。大丈夫、そういうわけではない。これなんか延期2期が、あ、延期2期ちょっと見それ見えてるよ、ちょっと画面に延期2期からの通信がなくなったんだけど、大丈夫なのか大丈夫じゃないのか俺にももうわからない。あの人止まって、あ、これあれかな、落ちる寸前のやつかな。
だいたい落ちる寸前の前の人ってね、こうやって微動だにしなくなるんだよね。ああ、出た、てれってれってん。いや、落ちると思いました、今のは。ブラックアウト。ブラックアウト。ブラックアウトしましたね。はい、1メートル緑、27。1緑ではない。もう緑さん、こう最近ちょっと来れないしね、なんか多分。ね、来れないというか、来てないからね。そうそうそう。まあ、暇じゃないのかもしれないけどね。あ、なんか固まってたようじゃないですか、今。なんかエキスがよくわかんないけど。な, なんで固まってたのかよくわかんなかったけど。腕がね。なんか調子悪かった。出てきたよ。あのね、あ、またプレートがない。あったりなかったりするんですよ。入り直すといいみたいですね。マジですか。だからラムダのプレートいらねえから、マジどっちかっていうとむしろ。やめて。ラムダのプレートは本当にいらない、いらない。これだけはいらない。これ一番目立たないくして、そう、本当に。なのでさ、みんな分かってることだから、この枠がラムダの枠だって。そうそう、今更主張してくんなって感じだから。そうそう、ちょ、何どうしたよしよしよし。ラムダの枠でーす。ラムダの枠でーす。来いよ。あ、なんかでもポンって、あ、本当だ、落ちてきた。入り直すともう一回降ってくるという謎現象だから、なんかね、なぜか入り直すとね降ってくるらしいんですよね。不思議だよね、なぜなんだ。教授ね、微妙ななんか負荷を感知してるっぽいですけど、ちょっと仕様を公開した方がいいですよ。っていうか公開されても困るけどねまあいいや。じゃあさ、今日さ、みやちゃんさ、俺ね、頑張ってね、あのね、2時間ぐらいとかけて1個新曲作ったわけですよ。じゃあ新曲ちょっと踊ってみてもいい？いや、俺が作ったわけじゃねえけど俺は踊るだけなんだけど、あの、じゃあゆうさんとみやちゃんと、まあ延期2期は何これは普通にあのパラパラ踊りに来たの、それともなんか宣伝しに来たどっちが目的だった？なんか、いや全然ダメじゃないけど、いやなんか延期さんがいるとき大体特撮のな新しくできたモデルを見せびらかしに来るときだから、ちょっとそうちょっと確認だけしたかっただけだったんだけど、あ、別にいいよ。たまたま1日ずつやって、あれ1回ずつ生まれていったっていう。か、それはウィンテンしてしまったがゆえに、あとは復旧作業というのに追われてるという、今ちょっと大変な延期さんでした。あ、ミュート大丈夫？ミュートなってない？延期さん大丈夫？ミュート直した？入り直したからなってる。あ、そっか、ミュートの人直して、直して受け取った。すげえ近くでやるねまあいいけど別にはいはいはい、ください。あ、みやちゃんは大あみやちゃん直したよね。うん、みやちゃんはね、あの、そんなの分かってるから大丈夫あ、そう OK です。じゃあね、あのデジャブっていう曲は、あのイニシャル D とかで使われてる曲なんだけどね、結構有名なんだけど、デイブ・ロジャースさんっていうね、すごい有名な人が歌ってるんだけど、超ね、これは知ってる、難しい。あ、知ってる？本当に知ってんのこれ難しい。だって、Take Me Higher の原曲歌ってた人でしょ、この人。あ、知ってんじゃん、本当に。あ、よく知ってるね。マジか、ガチで知ってた。うん、でもね、デイブ・ロジャースっていっぱい曲出してるからね。うん、そう、その中の一つです。はい、じゃあちょっと私ちょっともう忘れてるかもしれないけど、私踊ってみるね、試しに。ワンコーラス。うん。とりあえずこんなんです。忘れてないこと祈ろう。え？まだこの右足がどうしてもまあできないんだ。
どうなってるのね。今ね、この足と手別で考えるの無理だから。ああ、教えてあげるよ。はい、こんな感じです。やっべえ、もう私やっぱね、撮った時すっげえ2時間かかっただけあってね、踊れてないもん、もはや。だって皆さん全然分かんなかったと思うんですけど、すげえ難しいから、マジで難しかったでしょ。何やってんのこれって感じだったと思うんですけど、まあゆうさんのリクエストなんで、ちょっとデジャブ頑張ったんですけど、でもね、結構いいとか、かっこいいとこあるじゃん。あの、うわーうわーって、デジャブーっていうとこはすごく私は好きですよ。デジャブーだから。デジャブーだから、これ。すげえ、かっこいい、ここが。ここはね。でもね、あとはね、難しくてさ、てんこ盛りみたいな曲なんで、まあでもリフは大したことないから、じゃあちょっとまあ講習、まあ今日なんか講習しかしてねえ気がするけど、ちょっとさ、ここにいるメンツの中にちょうどまあ延期2期もいることだし、まあデジャブ覚えてってよ、せっかくだから。じゃあほら、あの、何この動きって言ってたから、動き全部説明するよ俺。まずリフね、いい、いくよ。待って、小水会始まるレベル始まえ、あ、嫌なの。嫌ならやんねえけど。いや違う、あの俺今日は、あの、明日早いから、せめて2時までに寝なきゃいけないから、多分ちょっと半歩で終わっちゃうんじゃないか。じゃあいいよ、大丈夫だよ。じゃあ俺、うん、いや、でも聞いてる、お二方が。わかりました。じゃあ、リフから、いい、大丈夫、お二人大丈夫、いくよ。あの、あ、ちょっと手からやる、ちょっとごめんなさい、足が入っちゃうと分かんなくなっちゃうかな。であ、じゃあごめんなさい、ちょっと間違えた。で戻すのがなかった、ごめん。でっていう、ちょっと、まあ、変則的な感じというか、これ右が上か左か上かっていうのは私さまつな問題なような気もしてて、ちょっとあのどっちかもあんまりよく分かってないところもあって、多分右手を先に出してるから多分左手が上なんだろうなとか、そういうぐらいのレベルで考えてるんで、まあそんな感じでやってもらうと、ごめんなさい、ふわっとしてる。でちょっとね、間違ってるかもしれないけど、リフだけじゃちょっと一回僕私も確認したいからやってみましょうか。お好き。
ょっと待って、合ってたかな。でてててててててんてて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 てんてててんてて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 てまあ、リフはなんかこの間ですぐ分かると思うので、まあこれでいいと思います。次ね、問題の A メロ、問題の A メロ、もう私何回問いも問いない人の A メロのせいだから、基本的にこれ、あの、あ、大丈夫大丈夫、みやちゃん大丈夫、 OK できた、うん。じゃあ A メロはね、あのね、難しいんですよ、説明が。すっごい難しいのがあってね、あ、こう手を、いや 手だけちょっと先やっていい、手だけやっていい、手はこうやって戻して、前に出して戻して、横に出して戻して、最後にあのね、こう上に上げるのですよ、手はね。足はその時出し、こうやってかなきゃいけないの、常に。これでね、足とこれを両方にね、同時にやらなきゃいけないと、頭がね混乱して、私ね、どうしてもね一緒にできないんだ、なかなかできないんだけど、いい。つまりどういうことかっていうと、あ、そうか、手は一回こう出してこう持つのね。だからこれをで、はい、はい、こう、こんな感じになるんだけど、これさ、合わないんですよ、どうもね。音に合わせてね、これやってるとね、なんかできなくて、全然できなくて。そうそう、まず出すでしょ、まず出して戻して、あ、違う、ちょっと待って、出して戻して、出して前に出すね。前に出して、前また横やって。あ、これ前に出してんだ。これで、そう。で、最後、上に上げる。分かりづらいね、ちょっと。それで、あ、そう、分かる分かる。で、反転して、もう一回、横の方でも、こう出して、もう一回、前出して、で、こっちはもう一回、3回目。この手首の動きから聞きたいレベルだ。ああ、これだってこのレベルだけどね、これバイブコントローラーをこうやって手首でくるくる回しただけなんだけど、まあ、だけなんだけどとかって言っちゃってますけど、で、こう、2回目ね、左に出したら、あーい、てんててんてんって引っ張ってくるのが A メロです。なんかね、A メロのね、足がほんとマジでね、未だにできないもんだって。ちょっとあれは奇跡的に撮ったけど、ゴリ押しで、あれは2時間ぐらいかかったから、本当に。だからちょっと多分ね、私のなんか頭と足のちょっと回路がね、あんま良くないのかもしれない。もっと頑張ればでもいけるかもしれないっていう思いで、ちょっとこれは撮りました。はい、頑張る。イードウィンのここと同じですか？ここだったらすごい簡単じゃないですか。そうそう、足は一緒、足の形は、出し方は一緒なんだけど、ここに手が違うから、まあ、パターンがあるから、そこれがね、こういう、こうくるくる回して、こうみたいなのが入ってくると、結構混乱するのよ。ちょっとね、みやちゃんもゆうさんも後ろの人のお姉さんの動画を見て、ちょっと見てみてほしいんですけど、ここまでちょっと A メロだけやるまでやるから、もうダメだ。あ、これ、これまで出してんの？これさ、ついていけました？今の。ね、後ろのおじさん一応合ってると思うんだけど、頑張ったから。私今ね、左足ついてかなかった。右はついていけたんだけど、ついていけました。大丈夫。まあ、コピー忍者、忍術ができる、みやちゃんはできるかもしれないけど、私には無理だった。まあまあ、ちょっとご利用しでいければ、基本的にはいけるかもしれないけど、ちょっと待って。あ、やった、ついにクーラーがないと凍え死ぬかと思ってきたけど、だんだん冷房が入れたくなってきた。ちょっと冷房入れるね。信じられますか、この11月下旬にもう12月にもなろうかという時に、もうクーラーを入れ出すという、ちょっと暴挙、それは開示、それは暴挙。ちょっと待って、1、2、3、5、
豪遊みたい、豪遊ではない。よいしょ。で、そして麦茶まで飲む。麦茶、カイジ。カイジ、麦茶、豪遊。はい、飲みました。すいません。2日連続して麦茶はさすがに開示こういうみたいな、あ、猛省か、猛省みたいな、あ、はいはい、ありがとう。じゃあまあ今のはそんな感じなんで、まあちょっと分かんなかったらまた聞いてください。多分ね、あれもうね、覚えゲーだから、覚えたらできると思う。これもう最初の時点でダメです。最初の時点でさっぱり分かる。大丈夫大丈夫、うん、マジこれ、これマジ難しいからね、本当に。俺ちょっと踊ってて思ったもん、俺難しいわって思って。で、まあ、A メロが仮にできたとして、じゃあ B メロに行っても大丈夫。B メロはできる。B メロはできるから。え、ちょっと待って。まず、こうやって、こんなんやって、で、あー、てんてんてんめまで行ったでしょ。で、ミッション、ミッション、てててててててん、てんててててん、てテンション、ててんちション。あ、逆かも。ごめん、あ、逆じゃないわ、逆じゃないわ、こう出すでしょ、左出してたよね、出したら、あの グーにしてはーってきて、今度は逆の右手をあーって持ってきてが B メロだね。もう一回やるよ。ミッション、んー、ミッション、てててててててんてんてててんて、ミッション、ミッション、あーはい、これ貯めるのがまでが B メロです、はい、ちょっとやってみようか、音鳴らして。ごめん、ちょっとね、こことかもね、もしかしたら間違ってるかもしれないからね、ワンチャン。ちょっとまだ全然自分のものになってないから、これ一応確認しましょう、ちゃんと。そうだよ。あずさん、よし、はい、こっからここまでが B メロだね。できてるね。やっぱ優秀な2人だからもうできてると思います。で、じゃあ行きますよ。はぁ。はぁ、使います。はぁ、マジか。ああ、いいんだよ。寝て、いつでも寝ていいよ。だ仕事でしょ、だって。俺明日イベント行くから、ちなみにビッグサイトのイベント。仕事じゃないよ。あ、なに、マジで。ふざけやったよ。ふざけやったよじゃねえよ。俺、ユニバーサルカーニバル行って、パチンコで打ってくるから、ちょっと。ふざけはい、それた、戻そう戻そう、はいはいはい、じゃあまあ、あーって言ってね、ここまでパワーを貯めたら、左手をまず出す。でじゃあ、でじゃあブー、でじゃあ、でじゃあブーってやって、ちょっと貯めて、て肘鉄を食らわして、でまずね、ここでね、右手の法則じゃないんですよ、ここの後。いや、珍しく左手頭払って、右払って、てんてててて、で、ちょっと振って、2回振って、こっち出す。で、こう、あ、ちょ、もうできてるか、もうみんな分かってるから、ちょっともう一回、ちょっと最初からやって、やらさせて、私もね、ゆっくりやらないと整理できないとこがあって、ちょっと待って、デジャブー、てて、肘鉄、2回、で、左手から、頭払って、こう窓拭いて、スッスッパンみたいなして、で、ゴーイング、テミステリーっていう歌詞のところでミステリーってやつね。そうそう。で、今度は右手ね。右手で払って、また同じやって、また振って、で、ここに手があるよね。そしたらまた、おーって溜めてくる。で、デジャブーこれ2回目のデジャブーに入ります。で、また左手と2回くらして、また左手の法則で、左から、法則じゃないんだけど、左からこうやって、いや同じことやる。で、ゴーイング、テテテテテ、ミステリー、テテテテ、右手から払っ
って、てんてんて、おう、の後に、ちょっとね、あの、お手本のお姉さん、あんまりそこでき忘れてたんだけど、あの、この後、もう一回こうやって振って、本来であれば、あの、お姉さんがやりたかったのは、イエーイの後、ピース、イエーイ、イエーイって言ってるから、歌詞でね、イエーイっていうか、ピース出したいの。イエーイ、ちょっと待って、こう、だから、出すの難しいから出てなかったんだけど、イエーイって。これここまでがサビ。はい、そうなんです。ちょっと やろっか。やっぱ通しでやらないとね、ダメだよ。もう私ももう説明する手段他にない。手を通し通しでやってみること以外何にもできない。よしよしよし、やろうやろう。あげちゃうんだよ。おう。あ、そっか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 。あ、そそう、すごい分かりやすかったですよ。やってないけど、はい、まあこんな感じですね。ありがとうございます。あのっていう感じでした。あの難しかったところあるかな、うん、なかなかちょっとゆうさんがあんまり元気ない感じになっちゃったけど、あのね、私説明が足りなかったけど、おーってためたとは、あのね、いきなりデジャブに行くんじゃなくて、おーってためた手を一回こっちに払う感じね。おーバッバッてやって、で、デジャブ、そう、そうそう、この、ここが一番決め、それ恋はスリルショックサスペンスみたいになってるから、ちょっとありがとう、ありがとう。それを、それはちょっと違う曲かな。それはまた別の機会に学びましょうね。あ、ゆうさん、なんか、まだ、あ、どうぞ、ちょっと困惑中、え、わかる、わかんなかったとこある、どの辺がしっくりこないとかあります？なんかポイント的に教えるよ、何でも。ん、今何でもって、うん、何でも教える。でもなんとなく全体は見えた気がしますよ。ちょっと聞きました。できるって。みやちゃんも大丈夫、できる？ちょっとまだえみたいな感じある？あ、もうまあじゃあもう一曲、もう一曲やろうか、もう一曲流してみようか、もうワンコーラス。あ、めちゃんない、ちょっと、あ、ここでしょ、ここ、そうじゃん。あのね、こう手でやるとこうやって回して一回出すっていうのとをや、まずこれ1回目ね、でこうこまず出した手をこうくるって回して出す、2回目はこう手を回して、手をくるって回して前に出す、で次またくるっと回して横に出す。で今度逆の手もあのこうくるって回して横に出す、でくるって回して2回目は前に出す、で3回目はくるって回して横に出すと、これだけなんです。ただ足が入るからね、足が入るとね、ほんとこれはマジで分かんなくなるのですよ。私ね、みやちゃんは下手にねトラッカー入ってるだけにね、あのね、困惑すると思う。ここはマジで俺分かんなくなるもん、本当に。延長しました。てんてんてん、あれ30分延長しました。私から言えるアドバイスがあるとしたら、あのね、足に気をとらわれずに、足はもうこうやってるもんだと思って無意識の方に持っていって、手の方に近い、あのね、意識を持ってった方がいいと思うね。私はね、上のお姉さんはね、かろうじて踊れた時はね、もうこっちだけ、手だけに集中してた。もうね、足はないもんだと思ってね、考えてたから、そうそう、だからギリギリでなんとか踊れたけど、ここで出て、そうそう、訓練難しい。あ、こうで出てて、この時も出てんだよね。うん、まずだからこうでてんてんてん
ってあって、てててってんてんで、てんててんてんで、てんててんっていうのがあるんですよね。これ今のはゆっくりやったからできたけど、これを続けてやるとすっげえ難しいんで、本当に音に合わせてスピードでやらないといけなくなるから。てんててんてん、てててってんてん、てんててん、ちょっとちょっとまたケーブルがやべ。てんててん、あ、そうか、こっちか。てってんてん、てててってんてん、てててってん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 って感じなんですけどね。あのパーツパーツで言えばね、今パーツパーツ言った。これを音のスピードでやらないといけない。そうそうそう。というのがあの使命なんで、あれ、そうなんです。左側にケーブルがあるから、そうなの、そうなの。左足やるとめっちゃ踏むんですよ。わかるわかるわかります。私も左足がしくりまくるのは、左足に踏んではいけないものがいっぱいあるからちょっと怖くなっちゃう。そうそう。それもある。だからちょっとね右に今寄ってます。私今立ち位置寄ってる。まあ、ほら立ち位置寄ってる寄ってる。ほらほらほらねね。ほらほら。あーよかった。あ、ごめんなさい。あ、すいません。あの、ちょっと、あの、約束を目指した。ちょ、あ、ちょ、ね。指刺されて。ピーポー、ピーポー、ピー。あ、ちょっとさ、だから。やめてください。逮捕されません。事案じゃないです。合意、合意。合意、合意があれば合法だよ。わかってる？何の話だ？何の話だ？まあ、それはいいとして。よいしょ、よいしょ、よいしょ。あれ、2期もう2時超え、2時超えたぞ。大丈夫？もう寝る？え、俺だけだと。あ、もう、あ、いや、あと1分ぐらいか。あと1分ぐらい。3分ぐらい。あ、結構あんね。あ、私の時計、いや、進みすぎだな、これ。ごめん、ごめん、ごめん。なんかね、ちょっと進んでた。死刑。死刑。1、2、3。あ、いや、1本だった。1、2、3。死刑。よし、あ、一回、こうか。死刑。死刑。これさ、ロッカちゃんの時にいっぱいやったからいいよ。足トラッカーがないとそれは成り立たないっつ。そうだ、よしよし、よしよし。じゃあもう一回流してやってみようか。ちょっと理屈だけ説明しました。理屈で踊れるような曲じゃないことだけは分かってもらえたと思うんだけど、あ、ずれてる。マジか。なんかずれてるね。なんかずれてる。まあいいや。ちょっとあれね、また再生がずれてるっていうよくわかんない現象が出てるから、ちょっとまた戻してみるけど、どうでした？わかんない。あ、でもなんかこのペースでいけば踊れるようになりそうな感じしない？なんかそんな気がしてきたけど、やっぱり優秀だからみんな、うんね、2コーラスまで。タイミングは必要ですけど。僕以外優秀だからね。僕以外。あの、延期日記はまずあれだね、ナイト・オブ・ファイヤーを覚える、踊れるようになるところからかな。まあ、そこがさ、ここのさ、第一ステップだから、基本的には。そうそうそう。それは踊れるようになったら。合わないよね、スケジュールが。あ、まあ、最初。今日だって19時からやってたんだからさ。でかい。そうそう、そうなんだよね。今日は珍しく早くやってたんだけどね。19時からもう準備入ってた。19時半から準備入ってた。あ、そっか。やるの。いや、しょうがない。あ、ていうか、ちょっと遊んでたもんね、よく考えたら、あれの。あの、仮面ライダーごっこやってたから、ちょっと。そう、思い出した、今。ここにモデル入ってるけど。1時間ぐらい遊んでもらったから。まあ、いっか。
え、2期もうほら時間じゃねえの、大丈夫山田さんが時間大丈夫ですか。あ、2時になりましたよ。悲しいね、2時になったもん、なっちゃった、はい、じゃあ私は明日あるんで、はい、お疲れ様です。バイバイ。お疲れ様です。ちなみにモデル、実はモデルも作り直してるっていう。マジか、さすがだ、さすがすぎ。全部じゃないよ、ライダーはまだ、ライダーと素体ができて、あの他を復活させたところだから、ライダーはまだ。なるほど。明日予定あるから多分復活できて一キャラぐらい、まあまあまあ頑張って、まあまあ徐々にね増やしていけばいいと思いますんで、じゃあお疲れ様です。はい、キニキありがとうございました。はいはい、こっちはね、こっちは、いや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 、ほいほいほい、はいはい、バイバイ。応援者いなくなりましたね。じゃあちょっと画面、あーちょっとそうか、お手本もあるから私あんまセンターにいない方がいいのかもしれない。いや、お手本のお姉さんというか私なんだけど、いた方がいいような気もするから。じゃあもうちょっと踊ってみましょうか。せっかく終電枠みたいになってきちゃったけど今日雑談っていうかさ、今日あれなんですよね、もうすでにさたっぷり講習してきたから。あ、ちなみにね、今日のおかげで、講習のおかげで、あのナインさん、長月ナインさんとか、あのアンブランさんとかね、いろんな方にねあれ教えたからね、あの100とね、なんだっけ、スペースボーイとね、あとスピードウェイ、スピードウェイとね、スピードウェイとなんだっけ、あとなんかもう一個教えた気がするけどちょっとあ、ベルファーレ、ベルファーレ、ベルファーレ教えた。こんだけ教えてきたから、すげえ頑張ったからマジで。これでね、あの踊れるあれで、あの更新して、あ、ここ見てたら、もし、あ、見てないと思うけど、あ、かもしんないけど、あの更新しといてね、ディスコードの踊れる曲のところ、あ、一応踊れるけどもうちょっと訓練が必要だなってみんな言ってるから、まあまあそうかなとは思うんだけど、それね、一発ここで踊った程度でね踊れるようになるわけないんですよ。あ、そうだ、せっかくだからあれも変えとこうね。そこにさ、ホワイトボードあんじゃん、なんかでも、あ、ダメだ、デジャブ入ってねえわそこ。あ、じゃあ意味ない、ごめんなさいそこね、あれ課題講習曲用に作ったんだけど、結局使わ、あまり使わなかったっていうね。まあいい、まあいいや、あのそれは見なかったことにして、じゃあ普通にデジャブ、デジャブじゃあ2コーラスちょっとやってみようか。でかがから。やべ、見えた、固まってる、やべ、え、嘘、マジ、あ、あ、うお、思った、あ、よかったよかった、回復した、回復した、よかったよかったよかった、大丈夫大丈夫、見えちゃん大丈夫だよね。あ、待って待って、え、回復してない、してないしてないしてない、あ、あ、あ、した、お、あ、ぶ、あれ、見えちゃん大丈夫、見えちゃん復活大丈夫、ちょっと止めようか、ちょっと待って、え、見えちゃん大丈夫、見えちゃん一瞬かっ、なんかね時が止まってたよあ、大丈夫、あ、持ったみたい、落ちる前の予兆っぽい、止まってたよ、なんか固まってた、私がね時を止める能力者になったかと思った、ちょっと一瞬だけ、そっか、じゃあ大丈夫ですね、じゃあ一旦また戻して、もう一回やるね、じゃあデジャブのせいでちょっとね戻ってしまう、止まってしまったみたい、あ、でもね無事だから、もう一回じゃあやるよ。Try to cancel all the pictures into the mind.
はい。あれでも結構できたかな、結構できてたんじゃないと思う。うん、あ、意外とあれだね、うん、難しいかなって思ったけど、うんうんうん、足のとこ以外は私もねそんなに難しいとは思わなかったです。足が超無事っていうところだけだ、そのケーブルとかあるからさ、そういうところも加味して足をが難しいんです。これは無線じゃないからね。そうそうそう、そういうぐらい。あ、そうそう、そこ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 、みやちゃんの今出したやつ、そこそこ、てんてってんてんてててててててんてんてんてててんてんてんてててんてんて。これちなみにこうやるとき本当は上向かなきゃいけないんだけど、私ちょっとそこをオミットしちゃってた。そう、てんてってんてんてててってんてんてんてってんてんてんてってんてんてってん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 だけど、これはハテナマークだと思う。あの実際ね踊ってる私も結構ハテナマークだから、あの解析してもらうしかないところは結構あって、ね、なかなか教えてあげたいんだけど、これ出す、これ、あ、これ回ってましたかよ。てんてってんてんてってってってんてんてんてってんてんてんてってん。そうそうそう、難しいでしょ。え、これどうやってんのみたいな感じあるよね、私も思うの。こいつは足が入ってるとマジで分かんなくなるから、マジで。で右ができるようになっても左が今度はね厄介なんだ本当に。左足とね同期させていくのがね。でててててんてんててんててんてんあーいてんて、これ慣れてるといいんだろうけど、私慣れてないから結構ね足おかし、足と手合わなくなってくる、どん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 。そうそう、ああ、あ、今日さまだ3連休の真ん中なのにさ、真ん中なのにさ、結構人少ないですよね。あ、とこれ他のところはどれぐらい空いてるのかな、人いる、うん、あ、めっちゃいるやん。え、まるまるさんもいるしね、いろいろいるじゃん。ゆっくさんもいるじゃん。ゆっくさん1回だけパラパラやってくれたことあるからね。まあいいけど。まあまあ、パラパラ部もまたパラパラ部やってんなって。今日はねパラパラ部もすでによく考えたら講習会だけで3時間以上やってるから、もうパラパラ部お腹いっぱいって人もいるかもしれないけど。そうだね、アンブランさんにとりあえずいっぱい教えたけど、ね、ちょっと待って、ちょっと麦茶飲ませてください。あのお酒じゃないよ本当に、これマジの麦茶ね。あれ、みやちゃんは結構、あ、みやちゃんっていうかさっきの枠では結構踊ってたんですか、1時間ぐらいだっけ、あの稲葉さんの枠では。あ、1時間ぐらいですかね。なるほどなるほど。私は途中から行きましたけど。ほうほうほう、じゃあ、あの割とステイやってましたね。あ、ステイね。そうそう、なんかね稲葉さん最近ラインナップめちゃめちゃ増えてるんですけど、特に私が教えたか教えたってないかも、10曲って言ってましたよ。そうそうそう、マジで。あのね、私特に教えてないはずの曲も覚えてる気がするから、あの方は多分ね映像から学んで踊れる域まで達しちゃってしまった、まあ、本来ねあるべき姿なんだよそれが。本当はねパラパラって私もそうだけど、ビデオを見て、え、これどうやってんだろうっていうのを見て、だからこのデジャブだってそうだからね、あの人が踊ってるのを見て、あ、この時こうやんだ帝王っていうので覚えるのが本当のことだから。私講習やってますけど、まあ別に講習が悪いことじゃないんだけど、講習会っていうのもあるから実際に。トークさん来たね。どうした、どうした、どうした、トークライダーさん。あ、もしかして枠統合するみたいな感じ。あ、トークさん固まってるよ。あ、大丈夫か。あ、動いた動いた、よかったよかった。こんばんは。こんばんは。え、トークさんもしかしてあれ、こんばんは。稲葉さんは閉じたよ。閉じた、あ、閉じたの。あ、閉じたんだ。うん、まあ、お疲れってことで。じゃあちなみにね、ガンバさん明日も実はね、こうあれなんですよ、あのビッグサイトのイベント行かなきゃいけなくて。超個人的なやつじゃん。すいませんすいません。で、だからね、ほどほどにしました。何を休め。そうだね。あとあれ、あのちょっとこれ見てるみんな、ちょっと私のね欲しいものリストをね、あのシップ買うためにね、アマゾンギフトね、なんか、ね、住所をね登録してなかったの、送付先住所だからね、誰も買えなかったっていう。さっき登録したから、もしよかったらあの全部ねロキソニンにするから、かあのよい、あのラムナさんの肩が気になる人は買ってください、お願いします。はい、ありがとうございます。写真撮っていただきました。
はい、じゃあもうちょっとやろっか、デジャブをね。やっぱね、染みつくまでやらないとダメだと思うし、そうそうそう、いつまでもベルファーレを踊り続けてるわけにはいかないんですよ、我々は。いや別に踊るときは踊るけど、なんかブームでしたからね、ちょっとね、ブームがの時に踊りすぎた、さすがにね、踊りすぎると飽きちゃうから、そうそうそう、ほどほどにしとかないと。あ、降ってきた降ってきた。次どうしようかね。あのデジャブはなんか踊れたからよかったけど、もうその次をもはや考えなきゃ、まあ、あれですか、なんだっけ、あれ、なんかアンブラさんからもね、アンブラさんもね、イニシャル D 好きなんだって。なんかね、曲の リクエストもらったんだけど、ちょっとごめん、ランニングインザナイト、あー、それだ、それそれそれ、それもらった、ランスイッピドキオ、あ、それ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 、あ、よく覚えてますね、私忘れてたのに言われた、私が忘れてたのに。そうなんだよね。まあ一応ね、候補ではもともとあったんだけどね、ランニングインザナイティスも。さあ、そうなんですけどね、どれを優先、うろ覚えのカテゴリーにいたので、ランニングインザナインティスってことしか分かってないから。デジャブもだってそうだよ、デジャブのとこしか分かってなかったからね、はっきり言って。あとここで肘鉄することしか分かってなかったから、それからここまで持ってきたからね。うろ覚えじゃねえじゃんそれ、もはやっていうレベルなんですけど、あとてっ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 てもしてたから、まだマシだったけど、そうそうそう、ランニングインザナイティスはマジでランニングインザナイティスピシッっていうサビのとこしか分かんねえから、本当に。だからうろ覚えなんだけど、本当に最下位のうろ覚えだね、マジ分かんない。 A メロだけ分かんないとかだったらいいんだけど、全然だから本当に。まあだからいいですよ、でも挑戦のしがいがあるってことで。そうだね、イニシャル D で使われてる曲は全部踊れるようにしましょう。ノーカテゴリーだとミカドとかありますよね、うん、じゃあまた。あ、はいはい、あ、みあ、ミカドはね、どっちかというとね、割とすぐ教えれる。ミカドはちょっと多分ね、 B メロがちょっと忘れてるけど、他はだいたい覚えてるから、うん、インゴットナイスミカドって感じなんだけど、そう謎だったでしょ。うん、インゴットナイスミカド、パワー投げてて、おーおー、ヒーザーザナイスミカド、トゥットメロミスパワーオー、あああ、テレテテレレレみたいな感じなんで、大体は覚えてるんですよ。その辺は覚えてる。サビが踊れるから、まだね、覚えやすいとか教えやすい。ミカドはね、ミカドは大体いけます。うん、大丈夫。まあデジャブはでもね、今回ね、この機会がユウさんのリクエストなかったら、多分ね、一生ね、デジャブ踊らなかったかもしれないから、ユウさんに感謝ということで。そうそうそう、それで、あのあれですよ、あの今まで10年間ですね、スルーしてきたユーロビートを踊れるようになった、徐々になっていきましょうっていう感じで。じゃあちょっともう一回踊ってみようか、試しに。あの、あ、間違えた、まだ左がダメだ。
いや意外とね慣れてくれば踊れるもんだね。足のところはちょっと置いといてまあそんなに難しすぎるってことでもないかもね。なんか一応私解析した感じではなんかそう A メロのとこだけでつまずきまくってたから録画の時は この足が出ない足が出ないっ ってずっとやってたから、そうそうそう、意外とそんな難しくないという感じではないでしょうか。デジャブを覚えればね、イニディの曲を覚えればね、カラオケに入ってる可能性も出てくるしデジャブは入ってんじゃないかな。デイブ・ロジャースの曲だったら入ってんじゃないかな。デジャブありましたよ。ありました。じゃあこれで踊る先行で歌ってみました。あ、マジですか。あ、歌ったんだ、もう早いね。そうそう、ユーロビート入ってますよね。なんかね、ワンコーラスしかなくて。え、フルコーラスじゃないの。2分ぐらいしかなかったんですよ。短いよ。ジョイサウンドとかですか。そうじゃなかったです。あ、あ、奈良さんだ。そうそうそう、昨日奈良さんが来る、来れたら来るっていうかコメントをさっきくれましたよね。奈良さんありがとうございました。よいしょよいしょ。奈良さんにじゃあデジャブ教えるマジそれでいいのかな新曲な鬼畜でいいのかな。そんな鬼畜で鬼畜ってほど難しいわけ、まあ難しいよね。我々ですらちょっと難儀してる部分が一箇所あるのに。うーん、難易度は高めですよね。高い、絶対高い。これは奈良さんどうもいらっしゃい、ようこそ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 、いらっしゃいませ。奈良さんになんか講習してもいいかなって思うんですけど、奈良さんなんか踊りたい曲ありますていうか我々今ねそこにディスクセットされてるのね、デジャブって曲なんですけど結構難しいから、あのどうしよっかなと思って無茶ぶりになっちゃうような気がしてて、これを教えてしまうと奈良さんの踊りたい曲とかなんかあります。あ、奈良さんにはまだ教えてないよね、何も。ナイトオフファイヤーすらもだよね。ナイトオフファイヤー教えてあげ差し上げた方がいいんじゃない。愛媛愛媛、ナイトオブファイヤー。あ、ナイトファイヤー、ナイトファイヤーを。あ、はい、わかりました。そこにあのうぞうむぞうに置かれてるディスクの中はちょっとナイト途中で少しはそれっぽく。あ、なるほどなるほど、それっぽく。でもね、ちゃんと教えたわけじゃないってことですもんね。あー、すいません、あのご私のね汚いディスクの山からね今探してもらって、あ、ありがとうございます。ゆうさんが見つけてくれたナイトファイヤー、ありがとうございます。やったやった。ああ、そうそう、その技その技その技、拡大すれば入るっていう田畑さん方式それ。あ、ちょっと待って、あの奈良さんミュートになってると思うんで、はい、お願いします。大丈夫ですか。はい、わかりました、ありがとうございます。じゃあまず奈良さんあれでもナイトオブファイヤー一応見たことはある、ありますよね。踊った音もちょっとあるぐらいな感じ。それとも一回ワンコーラスだけ一回軽く踊ってからにしましょうか。講習だし、なんかその方がいつも講習なんで。じゃあワンコーラス、ね、はい、ワンコーラスとりあえず踊ってからこういう仕組みですよっていうのをじゃあ解析するような感じしますんで、じゃあお二人 OK、 ミヤちゃんとユウさん OK、 踊りますよ。はい、ナイトファイヤーです。流れちゃってるんで、え、マジ？本当に戻してもらえると。いやー、わかりました。はい、OK です。じゃあ行きます。また教授本当に。はい、ありがとうございます。はい。さ、デジャブの後だとめちゃくちゃ遅く聞こえるんですけどなんだろう、デジャブ早かったのかな。あ、でもなんかそれっぽい動きしてる。ちゃんと教えればすぐ教えできそうですね。なんか
はい、よいしょ、今のがまあナイトファイヤーっていうのはまあ大変よくご存知だと思うんですけど、じゃあね、講習したことがないはずだから、じゃあね、奈々さんにはまず法則を教えますね。これ、毎回絶対言う法則があるんですけど、まずね、パラパラというか、パラパラは右手と右足からスタートするのが基本なので、こういう動きとかするときは、だいたいまず最初に出るのは右手。で、だいたいね、8個の拍で1個のグループになってるから、1,2,3,4,5,6,7,8 ってきたら、次のパターンに行くんだけど、次どっちに手出せばいいかなって思ったら、右手です、右足です。はい、そこはな、それがあるので、悩んだら右手を出しましょう。はい、っていうのが一つあります。っていうか、まあ、それが基本、それ以上教えることはないです基本はね。はい、じゃあそれは覚えておいてください。まあ、たまに言うかもしれないから、その理屈を。はい、じゃあね、で、あと、言わなきゃいけないことはもう一個あった。あと、ユーロビートっていうのは4つのパートに分かれてるんですね。リフと A メロと、なんかあります。あ、ゆうさん、なんか、その手は、なんか、発言したかった。そういうわけじゃない。ごめんなさい、なんか、先生って感じ。4つです。ごめんなさい。そっか、そういうことか。なんか発言したかったのかと思って。ユーロビートは4つのパート。リフと A メロと B メロとサビっていうね。延長しました。4つの構成になってるんですね。30分延長しました。29。まあ、リフって何かっていうと、音だけが流れてるところ。最初の、てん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 みたいな感じ、まあイントロみたいなところですね。そこをリフって言うんですね。で、なので、まずは我々はリフから、まあ全部踊り方が違うんですよ、それぞれ。なので、ちょっとそれを一つずつちょっと奈々さんに教えたいなと思ってます。はい、なので、まずはリフからね、やっていきたいんで、私の動きを真似してもらってもいいでしょうか。大丈夫。あ、オッケー。うん、オッケーだって。よし、じゃあ、もうちょっと、ナナさん、前来ていいよ。もうちょっと。なんか、そう。うん。じゃあ、いきますよ。じゃあ、いくよ。いい？はい、このポーズ取って。1,2,3,4,5,6,7,8。1,2,3,4,5,6,7,8。これもう一回繰り返すからね。1,2,3,4,5,6,7,8。1,2,3,4,5,6,7,8。これがナイトオブファイヤーのサビ。簡単だったでしょ、すごく。でもね、音に合わせてちょっとやってみましょうね。そう。ちょっとこれで流してみるよ。完璧じゃん。素晴らしい。今言ったことが全てできていた。奈良さんは優秀です。花丸をあげましょう。で、じゃあリフはできた。リフは OK。だから次は A メロというところに入るね。じゃあ A メロいくよ。A メロは、まあ我々こうやったじゃないですか。最後に。こうやって、ペンテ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 ンで。そこからスタートしていきますよ。1、右手を出す。1。で、2。左手をかぶせる。で、3、右手を抜く。で、4で突き上げる。で、5で左手を出す。6で右手を重ねる。7で左手を抜く。で、8で左手を突き上げる。これもうちょっと早くやるよ。これ今のもうちょっと早くやんなきゃいけないから。1,2,3,4,5,6,7,8。ちょっと奈々さん、もうちょっとあれかな、ゆっくりの方がいい。あ、もうちょっとゆっくりやろうか。1、まず1、うん。で、2かぶせる。うん、かぶってる。3、右手抜いて、右手。うん。で、4、突き上げる。うん。で、5
左手を出す。で、ロック、右上の、うん。で、左手を抜いて、7で左手抜いて、で、8で突き上げる。うん、これ合ってるから、もうちょっとスピード上げたいんだよね。で、もうちょっと上げるね。1、2、3、4、5、6、7、8。あ、できてる？わかんない？うんうん、そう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 。うんうん。あ、わかんないよ、そこ。ね、あれあれ、まず右手の法則っていうのがあるから、まず右手が出るっていうのは考えてください。あの、一番最初ね。で、その上に重ねたいので、手を。重ねますと。で、重ねて、あのね、右にアッパーカットをかけたいわけ、右手の法則だから。ってなると、右を引くしかないから、右手を引いて、アッパーするじゃないですか。そうすると、左手しか空いてないから、左に行くから、左手が出るの前。そしたら、右手を重ねてあげて、で、やっぱり左手にアッパーカットしたいから、左抜いて、アッパーみたいな。理屈はね、理屈はそういうこと。でも、こんなこと、いちいち細かく考えられないから、あの、我々は流れでやっちゃうけど、まあ、1、2、3、4、5、6、7、8。で、繰り返してやるといいと思うよ。3、4、5、6、7、8って。我々はもう死ぬほど繰り返してるけど。何回もやるしかなさそうですね。そうですね。じゃあ、まあ、そこは、うん、それでできるようになれば、とりあえずやり方が分かってればね、何回でも練習はできると思うので。じゃあ、ちょっとそれは、じゃあ、できる。絶対に、うんうん、大丈夫だと思うから、あ、こうやって言っときます、最初に言っときますけど、ここで覚えた瞬間から全部踊れるようにはならないから、あの、それ大丈夫だから、あの、あくまでも流れを教えるってことなんで、はい、大丈夫、練習しないとね、あの、絶対に覚えられないんで。じゃあ、続きやりますよ、いいですか。じゃあ1、2、3、4、5、6、7、8をやった後からね。で、この後に1、2、手を振る。1、2で手を振って、下にやって、3、4で手を振って、で、5、6、7、8。で、これもう一回繰り返さなきゃいけないから、1、2、3、4、5、6、7、8。1、2、3、4、5、6、7、8。もう一回繰り返してみようか。1、2、3、4、5、6、7、8。1、2、3、4、5、6、7、8。だ、以上そうに見えたから、曲だね。曲ありでやろう。よしよし。A メロまでやります。今のが A メロだから。いきまーす。まあ、ちょっと混乱が見受けられたけど、まあ、流れはそういう感じですっていうところは、うん、分かってもらえたんじゃないかなと思います。じゃあ B メロもいっちゃおっか。とりあえず、なんかもうちょっと、まあ、練習はね、個人でやってもらうとして、まあ、流れを教えるのがまずここの役目だと思うから、じゃあ今こうやったよね、こうやったよね、こうやったよね、こうやって、ここか、ここで終わりか。うん、こうやった、やりましたので、ここからいきます。スタートね。するよ。1、2、3、4、5、6、7、8。で、ここまでは簡単なんだけど、これだと、1、2、3、4、5、6、7、8というのが入ります。これはね、どうやってんのっていうところだと思うんだけど、わかんないよね。わかんないと思うんだ。これね、手上に上げるじゃん。上げるときにね、手首の先でね、バイブコントローラーを回しながらね、上に持ってってるんですね。1、2。これできる？あ、ちょっと待って、横で見てる。あー、ちょっと難しいかな。これね、バイブコンをね、なんて言えばいいのかな。あの、完全にぐるって回してるんですよ。こう、手首で。あ、そうそう。それを、こう、上げながらやってる。
上げっぱなしじゃなくて、こう下から上に上げる途中でやるみたいな感じ。あ、難しいところだね。見せれば多分すぐ簡単にできることなんだけどね。こういうこと。あ、もっとゆっくりやろうか。こういうことなの。こういうことなんて言葉がゆっくりになる理由はないんだけど、まあとりあえず、まあ上にこうぐるっと回しながら、バイブコンをどうしよう、内側にバイブコントローラーを向けながらくるっと上に回すって感じかな。こう途中でくるって、ちょっと、でもまあ やりたい感じではなってきたけど、ちょっとここでまあ回しきれなかったら大丈夫ですよ。あの多分ね、いずれ回せるような、あ、でも回ってるような気がするな。なんかまあまあできてるような気がする。うん、まあ一応流れ的にはこうやって、でその次が重要。こうやってる。これどうやってるか分かりますか、これ。これね。あ、そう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 。あ、分かってるね。うん、そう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 。入れ替えてるやつ。そうそうそう。だから、ここはもう一回最初に B メロン最初からやるよ。1、2、3、4、5、6、7、8。1、2、3、4、5、6、7、8。うん。あ、でもまあまあ、できてるんじゃないかな。よし。で、あ、で、まだ終わってないよ。で、もう一回 B メロっていうのはもう一周あって、最後のとこちょっと違うからね。いくよ。1、2、3、4、5、6、7、8で、1、2、3、4、5、6、7、8っていうね、4拍の長い払いが入るんでね。ここまでが B メロです。なので、B メロまでやってみましょう。よしよしよし。今日ちょっと講習しまくりだから先生みたいにしかなってないんだけど。一応動きにはついていく感じを、意思をすごい感じたから、あとは練習したら多分ねできると思う。うん、じゃあサビだね。サビまで覚えたらもう奈々さんはあれだよ、私イナイトオブファイヤー踊れるからって言っていいからね。そこまでいけばね。うん、じゃあ次教えるよ。いいですか。最初のじゃあナイトオブファイヤーの鬼門、ナイトオブファイヤーってところいきます。ナイト、これ右手出してこうやってオブ重ねて、でファイヤー、あ、できてる。え、うっそ、一発でできた。あ、そこ教えどころなのに一発でできましたね。ここすば、あ、そこはできるんだ。あ、素晴らしい。あ、じゃあ教えてもらいました。え、あ、そうなの、教えてもらったの。あ、そう、すごいじゃん。あ、じゃあ、え、誰に教えてもらったのかちょっと差し支えなければ聞いて。え、ユウさん、え、ユウさんが教えてくれた。え、私、え、私教えたっけ。あ、そっか、そこだけ教えたんだっけ。あ、ごめん、忘れてた、ごめんね。私が忘れちゃったらもうアホじゃん。ごめんなさい、わかりました。あ、そっか、教えたんだ。了解了解。じゃあ行くよ。じゃあその続きも教えてあげるね。行きます。じゃあナイトオブファイヤーまでやったら、1、2、3で前に出てる手を引く、4、うん、で5、6、7で前に出てる手を引く、8でノックを2回、トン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 。そう、これがナイトオブファイヤーの基本的なワンセットだから、これが4回続くから、だからこれで4回目だけちょっと違うから、違うところで止めるね。それまではちょっと無音で繰り返すね。いくよ。ナイトオブファイヤー、1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、3、4、ナイトファイヤー、1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、
三四ナイトファイヤー一二三四五六七八一二三四ナイトファイヤー一二三四五六七八ここまで、これが今4回目ね。でここまで一緒なんだけど、ここから最後は違くて、このポーズとってドンと平行移動でユネバーでナイトオブぐるっと回して前に出してファイヤーってこう引いていくのね。なんでここに何やりたいかっていうと、最初のこのシーンのところに戻りたいんですね。ドンユネバーナイトファイヤーっていうのに戻りたいんですね。そうそうそう、うんうん。でもね、回せる範囲って人の手とかによって違うから、あの無理に大回ししなくても大丈夫だから、このこんぐらいの感じでこう、これでも全然いいし、そうそう、だからそこは自分で調整してもらうといいと思います。はい、で最後ここに来たらまたリフニアに戻るからね。うん、でまたこれに、ね、これに戻る、要は戻るってことね。この最初のこれに戻るっていうことだから、よし、じゃあちょっとそれを踏まえた上でワンコーラスやってみましょう。よしよし、じゃあ私もうナイトオブファイヤーすげえ上手くなったな、教えんの。はい、どうでしたでしょうか。ちょっとまだまだね、スピードについていけてないところは見えたけど、でも動きは分かったよね、大体分かった。うん、じゃあね、あとはもうあれだね、そうですね、音の対して練習すれば多分ね、もうできると思いますから、これは結構講習できたんじゃないかなと思います。おめでとうございますな。あ、じゃあ最後にね、いつもやってんだけど、講習の締めに2コーラスを踊るから、ちょっと最後の締めってことで2コーラスやりますね。じゃあ皆さんも、お二人とみやちゃんもゆうさんもいいですか。2コーラスやりますよ。それでね、今日もなんかよくわかんないけど、講習の締めは2コーラスってことにしてたから、じゃあいきます。よしよし、みやちゃんがみやちゃんの可愛い踊りになってる、やっぱり。みやちゃんもう自分のものにしてるからね、ナイトオブファイヤー。
はい、ありがとうございました、パチパチだよっていうか、今見てる人どれぐらいいるのか知らないけど、いや、よくできました、あのね、よく踊ってくれた奈々ちゃん、ありがとう、みんな拍手拍手拍手パチパチ送ってくれる人が今ね、見てるかどうかはちょっと、こちらこそ、こちら30、パチパチパチ、あ、ほら、ほらほら、ほらほら、パチパチ飛んできた、来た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 、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます、これあとコビコビっぽい声からあんまりこの声出さないようにしようありがとうございます、よし、よかったよかった、これで踊ることができるようになりましたね、多分あの練習をね、よかったらねしてってね、自分でもあの動画とか、あのラムダさんの動画もあるけど、あの この背後のね、この踊ってるラムダさんの動画も見れるし、うん、あの練習をしていただくと結構踊れるんじゃないかなと思います、はい、うんで、ちょっと今さ一段落したけど、あ、奈々さんは一体何時くらいまで大丈夫なの？ あの今結構遅い時間だけど大丈夫、大丈夫なの？大丈夫、特に問題はない。お岩さんですね。 お岩さん、お岩さん、お岩さんって何、何時、そういえば30、3時ってことあの牛蜜時ってこと、あ、ごめん、あの私あの知識なさすぎてわかんないんだけどお岩さんって15分、あ、そういうこと、3時、3時までと、ご変化なので、あ、はいはい、あ、そう、ご変化か、そうか、ボイスロイド的なあれですよね、あ、ボイスロイドなのかゆかりネットなのかちょっとわかんないけど、なるほど、あ、じゃあとりあえず3時ぐらいまではいけるっていうことで OK かな、じゃあ時間自体は余裕しゃくしゃくです、あ、時間自体は余裕しゃくしゃくですって言われてる、余裕しゃくしゃく、マジか、あ、ちょっと余裕しゃくしゃく、ゆうさんは限界どんな感じ、あのちょっと気分悪くなってきたりしたらちょっと寝た方がいいよ本当に、うん、3時くらいで OKOK、 じゃあちょっとあの奈々さん、あ、じゃあみやちゃんのこあれを聞いてなかった、みやちゃんは眠い、みやちゃん大丈夫、どう、あのそんなでもない、まだ、ま、もうちょっとはいける、もうちょっとはいけるぐらいって感じ、 まだ元気なの、あ、いけるかなっていう感じ、3時ぐらいにしよっか、じゃあ締め3時にしよう、うん、オッケーオッケー、じゃあ締めは3時します、じゃあまだ時間あるから、じゃあね、あのあれやろっか、あの奈々さんにはあのナイトオブファイヤー覚えてもらって恐縮ですけど、ちょっとあのデジャブっていう曲を我々踊ってたんで、デジャブを踊ろうデジャブっていうのがほら、もうね、我々の最低ラインのナイトオブファイヤーを超えたから、ついにデジャブっていう曲を、その先だからね、難易度がもっとその先のやつをね、ちょっと見てもらって、こういうのがあるんだよっていうのをちょっと知ってもらうのもまあ面白いんじゃないかなと思いますので、あ、ありがとうございます、ありがとうございます、すいません、あ、ゆう先生に今やってもらってるから、こうやって、あ、でかい、超でかい、でかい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 、意外と入んないんだね、でかかなりでかくなったけど、あ、入った入った、その可能性もありますね。あ、立ち位置、あ、そうか、降ってくるのか。あ、すいません、ありがとうございます。オッケーオッケー。ありがとうございます。じゃあ、これでちょっと、じゃあ、デジャブ、もう忘れちゃってるかもしれないし、我々も。じゃあ、行きますよ。Please.
いやー難しい。多分奈々さんには何のことやらっていうぐらいのね難しさだったと思うんですけど、結構ね私ね足の動きちょっとできるようになってきた。なんかやっぱり連動がね上がるね、ここにいると上がる。ベルファーレ2000もそうなんだけどさ、流してる時に取った時、あ、奈々さん大丈夫、あ大丈夫大丈夫、あ大丈夫大丈夫、あよかったよかった、倒れ込んじゃったのかと思った。あのベルファーレ2000もね、撮影した時よりもね、ここでね明らかにみんなと踊ってた後の方がね、今の方がねめちゃめちゃ上手くなってるから、絶対ね今ベルファーレ2000ね踊ったらね先週より上手いよ、めちゃくちゃすんごい踊ったもん。デジャブも多分このペースでいけばめっちゃ踊りましたからね。そうそう、死ぬほど踊ったもんねベルファーレ。じゃあ締めベルファーレ鳴らしましょうか。最後、あ最後じゃないか、まだ最後じゃないかもだけど、とりあえずデジャブはもう大丈夫だと思うから、ちょっとありますかね、その辺にベルファーレ。多分ねその辺山積みになってんだと思うんでね、ちょっと鬼のように歩く。これさ、あのトーフライダーさんにお願いしてさ、色変えてもらおうか。もう、ま、あったありました、あった色全部黄色だから分かんねえっていう問題がちょっと発生しているっていう。ちょっと待って、ちょっと待って、今いきなり始まると私の立ち位置が問題がある。あ、そうか、降ってくんのか。ちょっと待って、これ脇のけといて、よいしょ。で、そうだね、やっぱベルファーレじゃないと閉まらない州だったってことで、いやベルファーレを取っときましょう。よし、いくよベルファーレ。あ、ちょっと待って、アクティブ現象出たかもしれないから、ちょっと待って、アクティブか、今レーザーポインターで変なものを映してしまったんで、ちょっとごめんなさい。あのパソコンの話です。じゃあベルファーレいきます。じゃあ奈々さんもまたちょっとよかったらね、あの見ながら踊ってみてね。いくよ、you
はい、よくできました。丸のところはいいんだけど。ね、奈々さんからしたらこれは一体何が起こってるんでしょうね。30分延長しました。ちょっとまあまあまあほら洗礼をね浴びせておかないとちょっとこういうのもありますよってことで、もしね本当にね時間ある時だったらねまた教えてあげますからね。まあ時間はあるいっぱいあるんだろうけど、ちょっといろいろ皆さんの都合とかがあるからちょっと3時にはね締めようかなと思うんですけど、ラスト1曲ぐらいかな。じゃあ締めの曲はなんかいいですよ、ゆう先生が選ぶでもいいし、なんか何します、もう一回ベルファルを追ってもいいし、何しよっか、なんかラスト希望があれば。みんながせっかく覚えたナイトオブファイヤーで締めますか。あ、素晴らしい、ユウさんのこの温かい一言によってそうですね、ラムダさんむしろそれ言えよっていう感じなんだけど、ごめんなさいね。そうでした。そしてそのゴミのようなところの中にごめんなさい、見つけてくれた、ありがとうございます、ありがとうございます。そうだね、ナイトオブファイヤーだね、せっかく教えたのに。ちょっと待って、ちゃんとユウさんの方がもあの立ち位置につくまで待つから、ちょっと待って、あ、そうか、ディスク振って、あ、ありがとう、みやちゃんもありがとう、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 オッケーオッケー。じゃあ、あの奈良さん今覚えたやつ思い出しながら踊りましょう。じゃあ、あのこれをフルコーラスで、また始まってる、え、何が、あ、始まってる、マジで、うっそ、止まりました、止まった、ユウさん止まった、止まりました、マジで謎だから教授ちょっと本当ね怒るよ私も。見えた人はかかっちゃうのかな。マジでそういうバグっぽいっすよ教授。あ、まあいいや、教授見てないよさすがに。じゃあ行きます、はい、よしよし、父さんだ。これ踊り切ったら閉めるよこの枠っていう話になった。知ってます。マジか、あ、そういう、それで来たんだ。はい、なるほどね。ステージの読み取りがまだ終わった。あ、なるほど。遠藤さんを敵に回しちゃいけないよ。そうだね、シングル率高めだね。やったやったー、うわーい、踊れました。ナナさんもね上達してきた気がする、よかったよかった、やったやった。よし、じゃあ最後にちょっと、ま、忘れてないよ、私ちゃんと忘れてないからね。ちょっと待って待って、写真、ツイッター社、ちょっと待って待って待って、写真、ちょっと待ってね、ちょっと待って、多分降ってくるよ今回。あ、マジ、え、あ、そうか、あ、あれか、え自分がいるから、マジで、ちょっと待って待って待って、うん、そっか、じゃあね、みんなちょっと思い思いのポーズをしてください。いいですか、奈々さんを見て、いい、 OK、 いくよ、はい、チーズ、はい、こんなもんかな、よし、さあ
さあ、T シャ T シャ T シャ見てるか、 T シャ T シャ。なんでイニシャルになったのかわかんないけど。ツイッター社行くぞ。ちょっと早回し。ユーロバージョンとかも欲しいよね。今魚ユーロバージョンとかつって。ちょっとやめてください。踊らなきゃいけなくなっちゃうでしょ。あ、これミヤちゃん可愛い感じだからこれ送るね。シュッボン。あーれー。はい、飛んできました。どこかで今着弾してると思うので、あの RT ファーボ。あ、やべ、ここに。やべ、報復の報復角が降ってきた。やべ、あ、報復が降ってきましたね。はい、降ってきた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 。あ、これが、はい、かわいい、はい、かわいい、はい、報復がした。よかったよかった、いい感じなんじゃないでしょうか。すごくかわいい、こうみやちゃんのこの顔の笑顔がすごくかわいい。ここすごくね、推しポイントですね、これは。はい、あのトーフライダーさん、その眠そうな顔もちょっとね、いい感じだと思います、これは。はい、ちょっとこれトレードマークにしようかな、このこの眠い感じ。普段からこれにしようかな。あ、いいんじゃないでしょうか。そしてロッカーちゃんの顔見えないからちょっと下げさせていただいて。じゃあ、一応この枠はあのこれで締めようかなと思います。今日はね、あのね、あれなんですよね、あのパラパラ部というよりはあのね、講習枠を死ぬほどやってたから、あのね、もうね、多分もう見てる人もお腹いっぱいだと思うし、あのやってる私もお腹いっぱいだから、あと今日ね、あのビッグサイトのイベントに、ああごめん、ありがとう奈々さん、ありがとう。ありがとう。大丈夫大丈夫大丈夫、あの大丈夫、あのね、ありがとう、それでもう救われる救われる。あのじゃあね、あの今日はね、ちょっとビッグサイトのイベントに行ったりもしなきゃいけないから、あのまあそれは私の話なんですけど、じゃあちょっとこんなもんにしとこっか。じゃあ皆さんどうもありがとうございました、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 ありがとうございました。はい、ありがとう、みんな、あの見てくれてるね、ありがとうございました。皆さんもどうもありがとうございました、本当にどうもありがとう。え、誰、LA さん、LA さん、LA さんどうもありがとう、LA さんどうもありがとう、ありがとう、ルー、そうか、ルーになっちゃったのか、だな、何さん、飯時さん、飯時さん、あ、ありがとうございます、どうもありがとうございます、よしよし、見てる人いたんだね、意外と。じゃあ、どうも、あの、これはあれかな、枠ごと爆破した方がいいパターンだね、わかった、よし、じゃあ、ね、じゃあね、皆さんお疲れ様でした。どうもありがとうございました。まずニコニコから殺すから、これちょっと。お疲れ様でした。